してあるから後で見るわ。今忙しいの。だいたいひなは犬別に好きじゃないでしょ。でもお姉ちゃんは好きじゃん。私たち双子じゃん。たまには一緒に何かしても。いつもあなたは一緒のことばかりするじゃない。お姉ちゃん私は同じ日に生まれて私の方が少しだけ先に生まれたからってなんで同じことをされないといけないの。もう高校生なんだからお互い干渉しないって約束したでしょ。自分の部屋に帰ってちょうだい。私は練習があるの。わかった。ごめんね。フェスのことがヒナに知られたら私の真似をして必ず自分も出ると言ってくる。そして今までしてきたように私の努力を軽々と才能で追い抜いていく。比べられるのはもうたくさん。必ず頂点を取ってみせる。いやーなんか驚きの展開だよね。ユキナとバンドか。うん、私頑張んなきゃ。あの時はセッションの勢いもあって何も言わなかったけど、メンバーの意見に従う必要はないわ。うん、でもさ、私ユキナをほっとけないから。私にはユキナを一人にさせないって使命があるからね。だからバンドもやる。バンドはそういうのとは関係。うん、バンドはバンドでいい。私はそんなユキナの近くにいたいの。いつかちゃんとユキナが昔みたいに笑えるようになるまで。それだけだからさ。ついてこられなくなったら幼なじみでも抜けてもらうから。はーい、そのために練習頑張ります。バンドメンバーが揃ったらフューチャーワールドフェス出場のためのコンテストに出る。それはちゃんと分かってる。うん、そうだね、分かってる。メジャーで売れる音楽を強要され苦しんでいたお父さんは、今の君たちの音楽はいらないと切り捨てたあのフェス。お父さんはそのせいで音楽をやめた。ずっと憧れていたステージに拒まれて。だから絶対に失敗は許されない。許さないから。私はブランクもあるし、みんなより技術もない。でも頑張るよ。ユキナがそんな顔をしているうちは離れるわけにはいかないから。なら好きにして。うん。あ、ユキナさんとリサね、今日も練習よろしくです。お、アコ、なんか日課になってきたね。アコの顔見ない日ないな。ダンス部も一緒だしね。一緒に踊って演奏してユキナさんの歌の力になる。ちょっとちょっと、私たちバンドでは踊らないよ。ま、スタジオ行こっか。私は先に行くわ。え、先も何も行き先一緒じゃん。でもうユキナ追いかけよ、アコ。うん、ユキナさん待った。当選簿どいてで、やりすぎちゃったか。ごめんごめん、行くとこ一緒なんだから並んで歩くくらいいいでしょ。そうです、いいでしょ。はあ、分かったわ。なら少し静かにしていて。やった、イエーイ。あなたたちを加入させたのは早計だったかも。で、あれ、リサね、その指どうしたの。ネイル全部剥がしちゃってボロボロ。あ、え、いや、これはそのほら、なんかネイルするだけがギャルじゃないし、爪からシフトチェンジっていうの。イメチェン、イメチェン。